やってきたのは松山市清澄の一色動物病院。あ、一色先生おはようございます。おはようございます。間もなく診療が始まりますが、はいはい、この時間っていうのは先生にとってどんな時間ですか？どんな気持ちなんですか？あ、いや、そうですね、まあ何ですかね、まあ緊張もありますけど、先生ぐらいになっても緊張があるんですか？まあそれはどんな子が来るかわからないので、急患というか、緊急の状態とか来たらどうしようとか、どうしようというか、まあどうすべきかとか、まあそういうのも考えますから、ちょっとだと多少緊張はするんですけれども、食欲はだいぶ増えてきたそうです。血尿もあります。はいはいはい、わかりました。西田さん、どうぞ。7.68kg。はい、今日ちょっと取材に行く、はい、どうですかね、食欲とかはある感じですかね？食欲はだいぶ出てきましたね。はい、はい、落ち着いてると、ね、はい、あの頻尿と血尿が収まったので、そうですね、もう一度、白血球と、炎症反応ですね、チェックさせてもらったらなと思います。やっぱり前回まだちょっと高かったので、はい、足は落ち着いてますね。はい、後ろ足からカエルさん、足が悪いんですか？あ、もう高齢なので、はいはい、それで関節に来るという、関節っていうわけでもないんですけど、はい、18歳過ぎてるので、はい、童顔やけん若いく見えますけどお名前もらっていいですか？トモヤです。トモヤ、はい、トモヤくん、あら、かわいい。18歳、はい、18歳3ヶ月すごいですね。長生きしてくれて。症状としてはどんな感じなんですか？先月ワクチン打って、それでちょっと副反応で、はいはい、あー、大丈夫です。なってしまって。あ、そうなんですね、はい、マッサージしてあげて、優しい。家ではどんな感じですか、ともやくんは？あ、もう結構寝て過ごすことが多いです。こんなに長生き元気で頑張ってくれて、何か秘訣ってのあるんですか？どうなんですかね。みんな18歳憧れますよ。そうですね、友達も結構、ねえ、はい、よく食べて、よく食べて、よく遊んで。どんな遊びが好きなんですか？あ、もう今は遊ばないですけど、ずっとおもちゃとか追いかけるのとか大好きだったので。可愛らしいですね、はい、何かお家でも寝てばっかりいらっしゃるということですか？気をつけてることってありますか？見てあげてることで。そうですね、あの隅っこにはまるので、もうバリケードでいろいろと塞いではいますね。それはどうしてですか？あの、どうしても隅っこになんかもうぐるぐる
歩いてしまうので、で同じところにはまり込むとキャンキャン泣いて呼ぶので、そうなんだ、そういうのは出してくれ、そうですそうですそうなんや。とアンヨが滑りやすいんですかね。そうですね、だんだん踏ん張りが効かなくなるので、そこはちょっと床にいろいろ滑り止め敷いたりとかで気をつけてはいますけど、そうですか。アンヨを飛ばしてもらう、かわいいですね。チャームポイントはどこですか、トモヤくんの。かわいいお顔よね。顔よね、ね、イケメンさんやからね。ちょっと撮らせてもらっていいですか、トモヤくん。イケメンさん、トモヤくん、かわいい。ちょっと撮らせてね、トモヤくんね。かわいいね。ロアップで撮っちゃうよ。長くしてます。ね、一目惚れでしょ。そうですね、全然違う顔してましたけど。あ、そうなんですか。真っ黒だったんですよ。え、そうなんですか、はい、どうして色。あ、結構なんかコーギーの黒い子ってあの顔が茶色に退色していってしまうので、うん、1歳ぐらいではもうこの茶色い顔になってました。じゃあ一匹で二度楽しめる。楽しめます。色の変化も楽しめる。そうなんや、かわいい。あとお耳もなんかこのまま飛んでいきそうで。あ、そうなんですよ、コーギー耳が大きいので。あと性格とかどうですか。あ、この子は結構コーギーって活発なんですけど、うんうんうん、割とおとなしめだったので。そうなんですね、はい、全然なんでトモヤにしたんですか。あのジャニーズの永瀬くんが好きで。ちょっとそうじゃないかなと思ってます。だいたい言われますね。先生、これは何をする。オゾン。あ、オゾンのやつ。はい、オン君はずっとこれをしてくれてて、うん、だから長生きなのかも。いや、でもね、もう3年ぐらい。そうですよね、はい、もう本当でも、うん、お年にしてはすごい元気なので、うん、ちょっとでも効果がね出てきてくれて、ごめん、はい、はい、そしたらですね、血液検査の結果が出るのに少しお時間いただきますので、はい、一旦待ち合いでお待ちいただいて、はい、もうトモ君は構いませんので、はい、はい、よいしょ、よいしょ、いいかな、よいしょ、大丈夫だね、はい、はいはい、うん、ありがとうございます。ワンちゃん、猫ちゃんと仲良く暮らすための30分番組、猫ワン。猫ワンはご覧のスポンサーの提供でお送りします。今日は松山市清澄の一色動物病院に密着取材。どんなワンちゃん、猫ちゃんに会えるかな。猫ワン。松山市山越6丁目のトリミングドッグディーバです。あなたのアイドルを素敵に輝かせます。心を込めてトリミングいたしますので、どうぞお気軽にお問い合わせください。待ってます。もしワンちゃんや猫ちゃんがいなくなったら、すぐに市や町の役場、愛媛県動物愛護センター、そして警察に届け出てください。収容されてから1週間から2週間で殺処分に回されてしまうというケースが多いんです。マイクロチップを埋め込んでおくと首輪がちぎれても大丈夫です。今治市国部桜井動物クリニックは猫ワンを応援しています。猫ワン。寒い日や雨の日、車のエンジンルームに猫が入っていることが。そのままエンジンをかけると車も猫も大変な事態になります。
ボンネットを叩いてチェックだけだと大きな音に驚いて猫は身を固めてさらに隠れてしまいます。ボンネットを開けて猫がいないかチェック。同時にウィンドウォッシャー液やブレーキ液、バッテリー液やエンジンオイルなどの量のチェックもできますね。ほんの30秒の手間で車も小さな命も守れます。これでよし。国道56号沿い伊予郡正木町神楽動物病院は猫ワンを応援しています。